こんばんは、水吉です。本日もですね、韓国関連のニュースをお伝えします。こちらタイトルはですね、今度はナッツ姫、妹の専務が炎上。韓国で大韓航空バッシングが過熱ということでですね、こちら J キャストニュースが12月23日に配信してるんですけども、記事を見てみますとですね、ナッツ姫騒動に沈静化の兆しが見えない。当人の逮捕が現実味を帯びてきた中、今度はその妹までもが批判の矢面に引きずり出されたということでですね、記事ではですね、この逮捕が現実味を帯びるというふうに書いてますけども、明日ですね、逮捕状が請求されるようですね、航空保安法違反とかそういう、違反のことで逮捕状が出されるようなんですけども、このナッツリターン姫の妹ですけども、画像ではこの左側ですね、はい、で一応この下の方にちょっと、アップのですね写真を貼っといたんですけども、この人ですね、はい、で、この記事ではですね、なんか美人とかいうふうに言ってあったんですけども、まあ私はそうは思わないですね。この、姉妹はとても、美人とは言えないと思いますね。これ日本人の基準としてはですね、それはマニアな方は美人というふうにおっしゃるかもしれませんけども、私にとってはちょっと美人というか普通の女性ですね、はい、もしくはブサイクというふうに言っても、過言ではないかもしれませんね、はい、で、この問題のですね、メールの内容なんですけども、これですね、誰や、こちら、会社の過ちは誰か一人によって作られるものではない、すべての社員の過ちだということでですね、朝鮮日報からこの、記事を引用しているようなんですけども、これで社内メールにこう綴ったのが、妹のですね、チョ・ヒョンミン専務ですね。で、31歳で専務ですから、本当にこの、世襲制みたいな感じですよね。で、大体この韓国のですね、平均的な財閥で28歳で入社して31歳ぐらいでですね、なんか取締役かなんかになってるようなんですよね。そして今韓国では、格差社会っていうのが、日本と同様ありましてですね、このナッツリターン事件をきっかけに、韓国の世襲制、いわゆる財閥のですね、いわゆるヤンバン階級みたいなもんですよね。そういう方々を、かなり批判してるわけですよね。で、昔は韓国ドラマとかですね、シンデレラストーリーですよね。財閥の御曹司が、庶民の女の子と結婚するみたいな感じのストーリーだったんですけど、今はなんか、韓国ドラマでもですね、いわゆる格差社会を題材にしたような、もしくはリストラとかですね、そういったものを題材にしたドラマが人気なようですよね。そしてもこの問題をきっかけに、ナッツリターンの問題をきっかけに、もう庶民の方々は怒ってるわけですよね。で、韓国人ですから何をするかわからないですよね。ファビオン、アイゴーとかいうふうにこう言って、またこの財閥とかに仕掛けてくるかもしれませんので、で、その批判を受けてるのはこの大韓航空とか、ハンジングループだけではなくて、他の財閥、ロッテとかですね、サムスンとか、そういった財閥、御曹司とかに向けてもですね、批判が、向けられていると。これは韓国経済にかなりマイナスですよね。ということで、韓国の、来年の未来っていうのも、やはりですね、最悪なものじゃないかなと思いますね。はい、これは自業自得ということで、日本でもですね、このナッツリターン問題ではなくですね、小渕優子さんですよね、ドリル優子とかいうふうに言われてますけども、そのハードディスクをドリルで、穴開けて、証拠隠滅を図ったんじゃないかとか言われてますよね。本当、日本では政治の世界では本当世襲制が続いてますので、同じような批判は起きると思うんですけども、韓国人の方が危険なんですよね。やつらはもう必殺技のようなファビオンを持ってますからね、本当危険だと思いますね、はい。
まあ、ということで、まあ、韓国とはまあ日本人は関わらない方がいいよということですよね。はい、本日はですね、これぐらいにしておきます。どうもありがとうございました。